い、どうも、フラちゃんです。じゃあ本日は、最強の天地雷鳴子の動き方と、あとは育て方ということで紹介していきたいと思います。バージョン7に入ってから天地雷鳴子がバカみたいに強くなりました。天地雷鳴子というより、幻魔がめちゃめちゃ強くなったって感じですね。相当火力上がったんで、今回はそちらの天地雷鳴子の動き方っていうのを紹介していきたいと思いますので、ぜひとも参考にしてみてください。というわけで早速やっていきましょう。はい、そういうわけで早速やっていきます。まあ、これまでだとね、天地雷鳴子といえば火力も出せないし何とも言えない職業だったけど、最近では火力めちゃめちゃ出せるんで。まあ、かといって別にバトルマスターとか武闘家みたいな火力の出し方かって言われたらそうじゃないんで、まあ、そこはちょっと了承しては欲しいんですけども、じゃあこちらのフラウソンでちょっと試していきたいと思います。属性が効く敵に対してはめちゃめちゃ強力なんで。はい、そういうわけでマッチングしました。じゃあこの最強の天地雷鳴子の火力とね、あとはパフォーマンス見せていきたいと思う。まずおすすめの幻魔としてはこちらドメディ、まあ、属性が効く敵に対してマジで天地雷鳴子はガチで強いので、でこうとりあえず幻魔解放して、で必殺もチャージしましたね。そしたら主弱召喚しようか俺。主弱召喚でおい、まず8700ダメージでしょ、でドメディが2800ダメージでしょ。もうこの時点で1万ダメージ稼ぎました。で、あとはこれ必殺技とかやっちゃったりして、ドメディがその間に1600ダメージを叩き出し、で、その間にちょっと安全に、はい、こんな感じ。で、煉獄火炎とか、その辺を叩き込みまして、はい、おお、5000ダメージですよ。で、3800プラス1800ですから。で、水神の竜巻とかで、おい、2600ダメージ。からのドメディが3000ダメージ横で出していて、で、ちょっとこう雷あってあれですけど、遠距離から俺は、はい、2100ダメージ。で、ちょっと危ないですね。この辺はしっかり避けて。で、あとは、霊脈魔法陣。これなんかを敷いちゃえば、結構いい感じにまたドメディが火力を出してくれる。で、幻魔解放も溜まってるんで、これやりまして、その間にドメディが2000ダメージ。で、あとは、水神の竜巻がどっか行ったな。あ、あとは、真空竜巻。これを真空竜巻で、おい、もう、ね、合わせて約1万ダメージ。で、まあ、ちょっとこう、HP 的にあれだなと思ったら、活命の杖なんかやっちゃえば、一定時間200伸ばせる。で、あとは、ちょっと暇だなっていう時は、ちょっとこう、冥道風魔なり、ちょっとやっちゃったりして、おい、これ1999ダメージ。で、その間にドメディがね、また大量に火力出してくれてますよ。はい、このレーザーもしっかり OK。ドメディ無敵なんで、大丈夫です。はい。からの、はい、2500ダメージ。ドメディが400ダメージ。で、合わせて3000ダメージ。はい。からの、マグマで、おいしょ。はい。合わせて3000ダメージ。じゃあ何やろうかな。適当に、あ、水神の竜巻溜まってますな。じゃあ、この辺適当にやりましょうか。ドメディがバギムーチョやって、はい、3200ダメージ。俺の攻撃と合わせて、まあ、約5000ダメージ。あ、ちょっと危ない、ちょっと危ない。あ、大丈夫。HP が若干高めなんで、おい、大丈夫なんですね。まあこれはちょっと戦士さんがいたからこそ耐えられたっていうのもあるけど、まあ大丈夫です。大丈夫。で、そろそろドメディさんが引っ込んじゃうんで、まあこの辺はね、ちょっとまた召喚してもろてですね。で、あ、イオマータはちょっとまずいかも。あ、さすがにね、さすがにちょっと、ごめん。俺が魔法耐性しっかりしてなかったんで、単純にこれは俺のミスで、天地雷鳴子のせいではないです。で、その間、俺が死んでたとしても、はい、ドメディがバギムーチョしてくれますね。で、何すんだあいつ。殴るのか、あ、攻撃殴ってますね。152ダメージだし。俺がすごく放置されているんですが、まあ、こういうことはあると思う。こういうことはあると思うんだけど、まあ、ちょっと今回蘇生来たけど、そのうちね、ドメディさんもザオラルしてくれるんで、すごくありがたい。したら、まあ、幻魔解放でもしますか。これ幻魔解放しまして、で、あとは、これ霊脈魔法陣はまだ溜まってない。ちょ、あー、ちょっと死んでしまった。巻き込まれ死したんですけども、大丈夫、大丈夫です。俺が死んでも、はい、ドメディが、うえい、おいからの、4200ダメージ。気持ちがいいですね。あー、蘇生ありがとうございます。で、ドメディがまたバギムーチョをしていて、はい、5600ダメージっすよ。で、その間に俺が補助的な火力として、はい、追加ダメージ、1500。あれからの、あ、ドメディが150ダメージっていうしょっぱさ。そして、俺が煉獄火炎で、よいしょ、1600ダメージ。で、霊脈魔法陣来ましたね。これを敷くことによって、ドメディさんの火力がさらに高まるんで。
はい、じゃあよろしくお願いします。で、霊脈魔法陣の方もこれバージョン7から効果時間が65秒になったんで、1分間ずっと持続するってわけですね。そこもマジで強すぎる。ちょっとイオマータ来ちゃったんですが、まあ、ここはなんとか耐えていく。で、したらそうですね、真空竜巻これも溜まったので、これをぶち込んでいき、2000ダメージで、からの、ちょっと HP 的に少し補助的に欲しいなと思ったら、活命の杖とかで、ちょっと伸ばしながら、あとは冥道風魔で、なんかやれそうなことをするっていう。あ、ちょっとここでドメディさんが引っ込んでしまいました。でもここでドメディさん、召喚しましょうか。はい。また無敵のドメディさんがね、召喚されました。で、したら、横からドメディさんの補助的な感じで火力を付け足していく。2000ダメージ出していき、まだチャージが溜まったんで、煉獄火炎で、ドメディが横で4800ダメージ。終わりました。やばくない?ね、全体的に見て、火力とんでもなくないか?そういうわけで、こちらの天地雷鳴士の育成方法、紹介していきたいと思う。まあ見てもらった通り、天地雷鳴士バージョン7からバカみたいに強くなったんで、まあその他の幻魔も、例えばバルバルとか、あとはカカロンとか、クシャラミとか、その辺も当然強いんだけども、ただ火力を出そうと思ったら、属性が効く的に限るんですが、ドメディがマジで最強すぎる。ザオラルもできますからね、あれ。バルバルに関しては、属性が効かない敵に対して火力を出したい時なんですが、あんまり火力出ないんで、あんま期待しない方がいいっすわ。まあとにかくドメディ出しとけば間違いない。で、そんな天地雷鳴士。まずはレベルを130にしたら、個人的にバージョン7に入ってからなかなかいいなと思ったのが両手杖。もしくは、スティック。このどっちかだとはとりあえずは思ってる。まず、スティックから見ていくんですが、スティックのいいところとしては、盾が持てるということ。盾が持てるということは、呪文耐性とか底上げできたりとか、ファランクスができたり、で、あとはアイギスの守りとかできたり、単純な守備力、で、あとはガード率。その辺があるんで、物理攻撃とかに対しても結構強くなれるっていうこと。で、あとはスティックには、ザオリクとか、キラキラポーンとか、ティンクルバトンとか、そういった補助的な技が結構あるんで、自分が火力貢献せずに味方を支援していきたい。そういう場合ですね。まあ、あとは火力別に出せないわけでもないので、まあ補助しながら、若干火力を出していくって感じ。で、今回バージョン7で両手勢が強くなったなって感じるのが、こちらの霊脈魔法陣。こちらの霊脈魔法陣の時間が延長されたことで、ただでさえ強化されたドメディさんの火力も底上げできるってこと。あとは単純に両手杖であることで火力がすごいです。で、スティックにあったザオリクなんですが、一応蘇生技もあって、こちら復活の杖。しかもチャージが30秒に1回なんで、結構コンスタントに打てるんですよね。しかもザオリクと違って超遠距離から蘇生もできるんで、ザオリクとは違った強みがあるっていうことも結構大事。で、あとは耐久力的にお粗末になるんじゃないかと思いきや、活命の杖もうまく使ったりすれば、要所要所でしっかりと耐えていくことが可能ということを考えると、個人的にかなり両手杖ってありだなと思いました。もちろん無難に行くんであればスティック一択なんですが、今みたいな火力をガンガン出していく天地雷鳴士で、ワンチャンなんかあった時のために復活の杖とかもできるような、まあそんな感じの天地雷鳴士にしたいんであれば両手杖がおすすめだと思う。で、おすすめのスキル振りに関してはこんな感じで、両手杖に関してはまずは炎系のダメージ、まあ結構強いんで3%これ引き上げて、で、霊脈魔法陣はポンポン打ちたいんでこれ2にして、で、あと攻撃魔力、こちらを上げることで特技の威力とか結構上がるんで、これをおすすめで、で、あとは土の属性ダメージ、これも 2% で、これ炎と逆にした方がいいんじゃないかって思う人もいると思うんだけど、冥道風魔って意外とやってみるとそんなに打たないんで、かといってつなぎでちゃんと打つんで、土ダメージはまあ 2% でもいいのかなって感じ。で、あとは活命の杖。これはまあそんなにね、ずっと使うもんでもないので、レベル1でいいかなって感じですね。で、スティックに関しては、まあこれは自分の好きなようにって感じですね。で、あとは召喚スキルに関しては自分はこんな感じにしております。真空竜巻が結構強いので、この辺はちゃんと強化して、で、あとは特技のダメージとかその辺も引き上げて、当然ながら煉獄火炎もレベル3にセット。と、スキル振りはそんな感じで、で、あとは装備とかに関してなんですが、装備は、両手杖に関しては最新の両手杖でいいと思います。まあ、この最新の両手杖、すべての属性攻撃ダメージがプラス 3%、さらには必殺チャージがプラス 1% なんで、いや、マジでね、火力がすごい。さっきは必殺1回しか引けなかったんですが、天地雷鳴士の必殺って結構強いんですね。本当に無駄にならないというか、主弱で9000ダメージ弱を出せるほか、さらに天地冥道の証で幻魔の動きを活性化できるんで、いやマジでね、思ったより天地雷鳴士火力出せる。で、あとはスティックに関しておすすめなのが、まあ無難に羊雲スティックとかかなりいいと思いますね。いろいろとチャージ
じタイムの技もポンポン打てるようになるし、結構やっぱ5秒短縮されるって天地雷鳴士ってチャージの技めっちゃ多いんで、マジで恩恵でかいんですよ。今回僧侶というよりかもうむしろ天地雷鳴士のためにこちらの羊雲スティックが追加されたんじゃないかっていう、そんな感じにも思えるぐらいマジで強い。であと行動時に 5% で女神の祝福もかなりありがたい。あとはこちら規制のスティックとかこの辺なんかもザオ系の射程が 1.5 メートルされるんで、まあお得意のザオ陸の射程が伸びるのはいいんですけども、まあただそんなにねやっててみるとあんま恩恵ないっすね。なのでやっぱ羊雲スティックが無難にいいのかなって感じはする。であとは防具に関しては今回オスクトル系をつけているんですが、一番おすすめなのがこちら不思議系。これマジで強くて、マジで天地雷鳴士向けすぎて、まず全ての属性ダメージが 3% これされるん で、あとは長期戦になると天地雷鳴士ってすぐに MP カツカツになるんですが、それを完璧に補うマホトラの衣、これもあるんで。じゃあフラちゃん、なんでオスクトルつけてんのかっていう、まあちょっとそれは聞かないでくれ、あの単純に買ってないだけだ。俺だって本当は不思議系をつけたいよ。であとはアクセサリーに関してなんですが、アクセサリーは基本的に魔力を上げる方向で選んでいった方がいいと思います。まあ腰のアクセサリーなんかは、これは自分なんかは魔力を直接上げているんですが、ただ持っているんであれば、例えば両手杖装備時に炎ダメージが 13% 上がるとか、そういったものが一番いいですね。持ってない人は単純に魔力を上げた方がいいと思う。またレプリカードとかも攻撃魔力上げたりして、あとはこちら邪教司祭の勲章とかも攻撃魔力上がるんですが、まあこれかもしくは無限魔王だとは思いますね。こっちに関しては攻撃してるだけでテンションが上がっていくんで、テンションが上がった時に次にチャージタイムの技をやった時に割と火力出る。なんですが今回はちょっと HP を補強するために邪教司祭の勲章をつけていました。また地防の首飾りとか、この辺なんかは炎の攻撃ダメージとかこの辺の効果を持っている人は多いだろうから、これで全然いいと思う。天地雷鳴士ってマグマと煉獄火炎の2つの CT の炎技があるんで、まあそれの威力が結構高いとマジで強いんで、土属性の攻撃を上げたところで1999ダメージで打ち止めなんで、まあそう考えるとね、やっぱ炎とかその辺のダメージを伸ばしていった方がいいと思います。また宝珠に関してはもうとりあえずそれっぽいやつ、光と闇に関してはつけて、また炎のこちらの宝珠に関しては魔力を上げて、まあその他には敵によってそれっぽいやつつけ直して、ただ水の宝珠なんかもいろいろまあそれっぽいやつ、まあとにかくそれっぽいやつつけてください。この辺は別に最適解とか敵によって違うしいろいろあると思いますんで、まあとりあえず優先すべきは火力がちゃんと上がっているかっていう、しっかりと魔力を上げながら、であとは HP とかその辺もちゃんと見ながら、まあそんな感じに宝珠を振り分ければある程度は本当に自由だと思いますんで、個人の好みでいいと思います。まあとりあえず立ち回りとしては、さっきみたいに火力を出したいんであればドメディさんを出してもろて、であとはこういう光ってるやつ、まあテンションとかの兼ね合いもあるから、とりあえず溜まってたら撃つっていう、まあそれはちょっとまあ違くもあり、まあ正解でもあるんですが、とりあえずこういったマグマとか水神の竜巻とか煉獄火炎をぶち込んで、でその他にも幻魔の動きとか幻魔解放とかその辺して、いろいろ暇であった時に冥道風魔を差し込むみたいな感じ。さっきは特技の威力を強調するために呪文とか一切使わなかったんですが、スティックを装備していればザオリクだってできるし、マホトラーとかまあこの辺は使わないけど、であとはピオリムとかマジックバリアとかもあるんで、他の人のサポートだってしやすい。まあとにかく天地雷鳴士バージョン7に入ってめちゃめちゃ活躍できるようになったんで、4人パーティーのテンプレ入りはできないかもしんないけど、ただこのような感じで8人同盟バトルに関してはマジで強いっす。まあさっきはフラウソン自体が呪文耐性低下とかその辺が効く敵だったんで、まあかなりの火力は出ましたが、じゃ逆にこのルベランギスとかアウルモットみたいな、そういった呪文耐性が低下しない敵にはどれぐらい強いのかっていうのも見ていきたいと思います。はい、というわけでマッチングいたしました。まあこの敵に対してもまあ全然ドメディでいいと思う。はい、両手杖持ってドメディして、はい、これで OK で、あとはそうね、幻魔解放とかしようか。まあ、これであれば、まあ、敵の属性耐性は下げらんないけど、まあ、いい感じでしょう。あとは遠距離から冥道風魔差し込んでいき、はい、1300ダメージ。俺かな？あ、俺だね、これね。まあ、一応そういう時はちょっと素直に下がっちゃったりして、まだドメディさんが勝手に火力出してくれるんで、140ダメージですけど。これはちょっと防御とかで受け止めようか。よし、防御で受け止めまして、おら、危ねえ！で、からの、ゲンマ解放前、そういうやってる2000何歩ダメージ出ましたね。で、今回、魔法戦士さんがいるんで、まあ、この辺のフォースブレイクとの相性もいいっすね。特に自分の火力とかめちゃめちゃ上がるんで、
やばい。ドメディが2200ダメージ。ただの煉獄火炎で、はい、3000ダメージ。で、あとは天地冥道の証とかこの辺もやりたいんだけど、まあ、ちょっとここは一回様子見ながら、よし、天地冥道をやって、これで玄魔の動きを活性化させまして、はい、出てきました。で、そしたら、まあ、フォースブレイク来ても来なくても多分、これ主弱召喚で1万ダメージ出せますんで、これでまず、はい、はい、1万ダメージ。で、玄魔解放しますか。これで、で、なんか死人がいっぱい出てますね。こういう時にこれ復活の杖がめちゃめちゃ役立つんで、はい、これで、結構デモ早いですよ、これ。はい、蘇生です。超遠距離蘇生。これ割といいんすよ。めちゃめちゃありがてえ。で、ここで霊脈魔法陣が来たんで、ここは霊脈敷いて、で、あとは自分の色とかもしっかり見ながら、これ紫ですね。紫しっかり壊していこう。これ壊さないやつガチ戦犯なんで、しっかり皆さん壊してくださいね。おれ、よし、1700ダメージ。向こうも壊してくれそうな感じっすね。よし、大丈夫そうで。ただ煉獄火炎で火力を出していきましょう。おら、会心 !3700 ダメージ。どうやらなんか赤色の宝石が壊せなかったっぽいですね。まあ、ちょっと赤色のチーム、げんこつですね、これは。で、今回なんか、龍術師がいるんで、まあ、この人のためにちょっとこうね、気を使って、超暴走魔法陣とか敷いちゃっても楽しいし。ただ、天地雷鳴士のいいところとして、別になんか魔力覚醒とか、バイキルトとか、その辺がかかってなくても、常に最高火力ってところもマジで最高。てか真空竜巻忘れてた。これもしっかりと使いやして、おい、3700ダメージ、からの、そうね、どうしようかな。これはちょっと良くないな。いや、ちょっとこっち来んなよ、こっち来んなよ。これよし、活命で HP も伸ばしながら、で、あとはちょっとドメディさんが引っ込みそうですね。ここがドメディさん下げて、もう一回残業させて、あのクエストさんが死んでる。あくまでもサポート職ってのを忘れちゃいけない。こうやってドメディに任せながら、自分はしっかり蘇生とかも行いつつ、であとは玄魔解放とか。であとはそんなにね、ピオリムにこだわる必要はないと思う。まあ、言うても、ピオリムやったところでみんな死んでくんで、もう本当にこう無意味になること多いんで。なのでまあ、ピオリムとかするよりも、自分がガンガン攻撃してった方が、多分、いろいろダメージ的にもいいと思う。はい、で、これで5000ダメージ。さらに、主弱召喚したいんだけど、まあ、ちょっと距離的にあれなんで、よし、ここで、はい、ダークネスを避けながら、ここで主弱召喚して、で、ちょうど赤色の陣の上なんで、天地冥道の印とかしちゃって、これ、玄魔の動きを活性化して、やばそうだけど、死人は出ましたね。これ、遠距離で。反対岸の人も蘇生できるんで。あ、なんか、ザオトン食らってたわ。まあ、しょうがない。で、したら、マグマとか行きますか。はい、いいよ、ドメディのバギクロスも一緒に、はい、1600の2704ダメージ、はい、水神の竜巻で、おら、くたばれ、おら、2800、はい、ありがとうございます。素晴らしいですね。皆さんも天地雷鳴士使ってみたくなったんじゃないでしょうか。マジで最強なんで、天地雷鳴士流行らそうで。はい、というわけでいかがでしたでしょうか。今回紹介したのは天地雷鳴士がやばいということで動画にしました。まあ両手杖とかね、これまで完全に死んでいたけど、まあただこうやって使ってみると両手杖マジで強えなっていう、そんな感じですね。霊脈魔法陣敷いてドメディの火力を上げるもよし、その他にも龍術師が流行っているんで、その人たちの火力も上げるもよし、いろんな使い方あると思うけど、65秒もやっぱこう持続するんで、溜まったら隙を見てバーッと使っちゃった方がまあいいと思うし、とにかく見ててすごかったっしょ、火力が。まあ、さすがにバトルマスターみたいな火力の出し方はできないにしろ、遠距離からあれだけ火力を出せるんであれば、マジで十分すぎるでしょう。というわけで、今回の動画がためになったら、高評価とチャンネル登録よろしくお願いします。それでは皆さんまた会いましょう。さよなら。